安全上の理由により、ハンドバッグなどの身の回り品のほか、お荷物の3辺の合計が100センチまでの大きさのもの1つに限らせていただきます。手荷物を6以上に収納するは、大きなバッグ、クリーンカットは、21番のスカンナーにてお預けください。お客様のご理解、ご協力をお願いいたします。